セベさん、1ヶ月ぐらい経ちました。1回だけ水あげて、あとは特に何にもしてなくて、たまにちょっと日を気をつけながら浴びさせたりとか。なんかね、会社の人と話してたら、これ、セベさんサンセベリア枯らしたことがあるっていう人がいて、どうやらなんか水あげすぎてたのかなみたいな言ってましたね。そういう意味ではまだ1回しかあげてないから、このペースでいいのかな。